何が大事なのかということは、これから先の安心して農家が米を作り続けられること、新しい政権そのために私どもは生産者の岩盤部分をいわゆる所得保障と変動部分を持ってきちんとこれから先のずっと保障していきますと、そのための予算措置も今回させていただきました。また本格実施にあたってもその予算は確保していただきます。私はですね、大臣のおっしゃる所得保障、ね、これが大事だというふうにおっしゃることについては、全く意見を進めません。私もそれが必要だというふうに思います。ところが、所得保障のための仕組みがですね、大臣、固定部分の1万5000円と10割当たり、それともう一つはですね、価格が変動して下がった場合のですね、差額を補填するという仕組みを入れられておられるじゃないですか。その仕組みに課題があるというふうに申し上げているわけで、もう一度お聞きします。山田農林水産大臣。山田委員の説明は変動分を